43分、3人対応。サンサンキッズ TV。 みんな困ってるブー。今日も一日学校頑張ろう。教室行く前に僕トイレ。僕も。私先に行ってるね。何気ない学校の日常、しかしそこには学校の人々を脅かす恐ろしい影が潜んでいた。そして今、一人の警察が動き出す。サンサン警察24時、学校の手洗いマナーの巻。ふぅ、僕すっきり。僕もじゃあ教室に戻ろう。授業にも余裕で間に合ったね。さあ、授業始めるわよ。はい。その授業、待った。サンサン警察だ。お家探しに。住宅情報館。なに？そこの二人、手を上に上げるんだ。僕たちは丸腰です。何をしたって言うんですか。いや、丸腰なものか。この手、よく見るとたくさんのばい菌やウイルスがついてるじゃないか。なんて危ないものを教室に持ってきているんだ。どうして。君たちにはトイレ行った後、手を洗わなかった際の容器がかかっている。トイレをした後の手にはたくさんのばい菌やウイルスがついてるかもしれないんだ。そのまま授業を受けたら教室中ばい菌だらけになってしまうぞ。そうだったんだ。君たちを逮捕して100年おやつ抜きの刑だ。嫌だ。ちゃんと洗います。トイレ行ったら手をきれいに。うむ、分かってくれたらいいんだ。だけどまた何かあったら逮捕しちゃうからね。はい、気をつけます。平和に解決したかに見えたが、まだこれは始まりに過ぎなかった。はい、授業はここまで。わーい、給食だーい。今日の給食当番は私とくもりんだね。はいはい、お任せあり。給食運びます。僕の分は大盛りにしちゃおうかな。でも綺麗に洗って準備 OK。 くもりも洗った。洗ってないけど。くもり、遅れてごめん。今日の給食は何かな。あれに、フリルが二人。本当だ、どういうこと。君たちも手は洗ったかい。いや、まだです。やっぱり心配で変装して潜入捜査していたんだ。サンサン警察だったの。君たち、またまた大きな罪を犯している。今度は何。給食の前に手を洗わない罪だ。食事の前に手を洗わないなんてとんでもない。ほら、こんなバイキンだらけの手で食べるつもりかい。このまま食べたらバイキンやウイルスと一緒にご飯を食べることになるよ。お腹を壊してもいいの。このまま君たちを逮捕して。あれ、逮捕や。お腹も壊したくない。給食の前は手をきれいに。ちゃんと洗ってきました。しょうがないな。だけど本当にもう次はないよ。次現場を押さえたらすぐに逮捕だからね。はい、みんなのこと信じてる。だがしかし、この後最悪な形で裏切られることになると僕はまだ知らなかった。おー、美味しかった。給食も食べ終わったし、外で遊びますか。賛成。ボール遊びだーい。ゾーイ。おい、トリア。僕のスペシャルですっごいボールさばきを見せてあげる。くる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 、トルニーノシュート。ちょっとやりすぎ。
僕たち砂まみれじゃん。現場到着。みんな手が汚れている。まずい、椅子に。もう戻らないと。なに、手洗いせずに廊下を通過だと。あのまま教室に入ってしまったら大変だ。先に手を洗って教室前に待ち伏せして現場を取り押さえる。ここは応援も頼むか。まだ間に合うよ。そこまでだ。わあ、ザンザン警察。おとなしく手を挙げるんだ。君たちはもう包囲されている。囲まれちゃった。君たちは何の罪に問われてるかわかるかい。ギリギリまで遊んじゃったぞい。ちがう。君たちは外で遊んだ後に手を洗わない際の料金がかかっている。ほら見てみなさい、手が砂とばい菌だらけじゃないか。そのまま入ったら教室や自分たちもばい菌や砂にまみれてしまうぞ。ごめんなさい。手洗い違反常習犯の君たちはここで確保する。やだ、許して。33分、もろもろ手洗い違反の容疑で3人逮捕。100年おやつ抜きの刑と。そんなものは嫌だ。バナナ食べたいのに。くもり起きて。はい。ボール遊びの途中で疲れて寝てたんだよ。うん、よかった。どうしたの。ほらもう授業戻ろう。遊んだ後は手洗いしなきゃ。手にはいっぱいばい菌がついてるんだって。ぐぐ、それはちゃんと洗わないと。きれいにきれいに。あとトイレと給食の前も手洗い大事なんだって。そうなんだ。みんなも学校での手洗いのお約束守れるかな。わっ、グッドボタン。こちらおもちゃ箱付近到着。容疑者確認、容疑者確認。イエーイ、いやー、サンサンキッズ TV、 やっほー。チャンネル登録してね。みんなーコマンタレブー。サンサンとクモリンドイース。今日いろんなおもちゃで遊んじゃおう。おもちゃ祭りだーい。僕はレゴで遊ぼうかな。乗り物もいっぱい出しちゃって。サーサータウンを作っちゃうよ。むーん、ぽんぽーん。荒れ放題の部屋、気にせず遊ぶ者たち、その様子をこのパトカーは見ていた。これは事件だ。事件を察知しパトカーは目覚めた。おもちゃ警察24時、おもちゃのマナー編。早速パトカーが現場の二人に迫る。こちらレゴブロック付近、おもちゃを散らかしている犯行現場に到着。容疑者は二人。ミニ、お絵かきしちゃう？いいね。お絵かき道具でまた散らかしたところを押さえる。何を描こうかな。はい、出動。おい、そこまでだ。触っているものから離れなさい。君たちはおもちゃ散らかし罪の罪に問われている。このままだと100年おもちゃで遊べない刑だ。やだ。ならば今すぐ片付けてもらう。散らかさないと約束できるか。はい、いっちゃほいちゃ。えっさほいさ。よし、いいだろう。次は必要なおもちゃだけ出して遊ぶように。一見落着したように見えたが、警察にとってこれはまだ始まりに過ぎなかった。ミニミニ、遊んでたらお腹すいた。僕もおやつにし
よ。そしたらおもちゃは片付けペット。心配でパトロールに来たが大丈夫そうだな。安心したのもつかの間。おやつ持ってきたよ。じゃあ食べちゃおう。何？遊んだ後なのに手を洗わずに食べるだと？緊急事態だ。おいしそう。このままでは二人に危険が。消防車を要請だ。こちらおやつ付近で緊急事態発生、応援を頼む。消防車も駆けつける事態。果たして二人の運命は？それは CM の後。ダメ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 だらけ。超高得男。果たして二人の運命は？いただきます。現場到着。今度は消防車。放水準備。放水？火事なんて起きてないよ。目標確認。放水開始。放水やめ。ミーティング。あわあわになってる。君たちが手に放水されたのはあわあわの石鹸だ。あ、さっきのパトカー。話はまた、手を洗ったら署で聞こうか。僕たち、おやつ食べようとしただけです。ニスニス。いや、また君たちは大きな罪を犯した。遊んだ後に手を洗わないでおやつ罪だ。そのまま食べたらバイキンも食べるところだったぞ。そんな君たちはやっぱり100年おもちゃで遊べない刑に。あ、待って、ちゃんと洗います。次は守るから。これで厳重注意だ。次はもうないぞ。はい、任せてください。しかしこの後、警察全体を脅かす前代未聞の大事件が起こる。おやつも食べたし、また遊びますか。遊ぼう遊ぼう。じゃあ、怪獣と恐竜でどっちが強いかバトルだ。面白そう。じゃあ僕怪獣にしようっと。ああ、僕も怪獣がいい。それならじゃんけんしようよ。やだ、怪獣がいい。二人に引っ張られ今にも悲鳴が聞こえそうな時、警察署の警報が鳴り響いた。また事件発生か。まずい、人質が囚われている。人質の救出をせねば。ここは警察の威信をかけて全力で食い止める。パトカー一斉出動だ。ちょっと、僕が怪獣使いたいの。出動準備。目標はあの容疑者2人確保と人質の保護だ。迎え。この怪獣は僕の。いや、僕のだ。こちらおもちゃ箱付近到着。容疑者確認、容疑者確認。そこ二人、人質を離しなさい。今度は何？おもちゃを譲り合わない罪およびおもちゃを乱暴に扱う罪で、今までの罪も含めて現行犯逮捕する。逮捕？そんなの嫌。被疑者逃亡。デカパトロールカー至急応援を頼む。了解、至急向かいます。この逃走劇の結末はいかに。逃げ続ける容疑者。しかしその時。止まりなさい、もう逃げられないわ。ここまでちゃんと。そしてとうとうこの時が。午後3時33分、容疑者2人逮捕。100年おもちゃで遊べない系だ。そうだ、ごめんなさい。一緒におもちゃで遊ぶし、優しく遊ぶから。話は後で署で聞こうか。いやー、やめて。最後にバナナだけでも。
か。怖かった。あ、おもちゃ散らかして寝てたみたい。ちゃんと片付けなきゃ。うん、夢で追いかけられてたらお腹空いちゃった。それじゃあ手を洗っておやつタイムだろ。うん、後で一緒に怪獣さんに遊ぼう。やあ、みんなもおもちゃを遊ぶ時のお約束、俺と一緒に守れるかな。守れる子はグッドボタンだ。動画で活躍したおもちゃはぐるっと変形、デラックスポリスステーション、ピックに変形、デカパトロールカー。みんなも約束を守っておもちゃでいっぱい遊ぼう。守らないと逮捕されちゃうかも。そうだ、そうだ、そうだ。僕は小学生。小学校楽しみだな。あれ、クモリンだ。そっか、クモリンも小学校に行くんだ。おーい、クモリン。あ、危ない。え、はぁ、サンさん。クモリン、横断歩道はちゃんと確認して手を上げて渡る。車が来たら危ないでしょ。ごめん。どうしてよそ見してたの？僕、今日から小学生なんだけど、先生が怖かったらどうしようとか、授業が難しかったらどうしようとか、小学校ってどんな場所なのかわからなくて不安なんだ。クモリン、大丈夫だよ。きっと小学校も楽しいよ。本当？うん、そうだ。クモリン、一緒に登校しようよ。うん。小学校ってどんな場所なんだろう。怖いけど頑張るぞ。あー、ここが教室か。黒板でっかい。最初の授業は、あれ、誰か来たみたい。きっと先生だよ。先生はどんな人なんだろう。
人とも没収されちゃった。バナナ、クモリン、次の授業が始まるよ。次の授業は英語。ハロー、ウリル。ウリル先生だよ。2時間目は英語の授業です。私と一緒に英語を勉強しようね。ウリル先生。ウリル先生、僕たちランドセルを没収されちゃったんだ。だから教科書がないんだよ。クモリンは最初から持ってきてないでしょ。大丈夫、それならこの教室にあるものを使って英語を覚えよう。教室にあるもの？それじゃあまずはこれ。鉛筆だ。鉛筆は英語でペンシル。二人も一緒に言ってみて。鉛筆、ペンシル。鉛筆、ペンシル。よく言えました。次はこれ。本、ブック。本、ブック。緑、グリーン。緑、グリーン。時計、クロック。時計、クロック。口紅、リップ。口紅、リップ。ファンデーション。ファンデーション。アイシャドウ。アイシャドウ。ネイル。ってさっきからメイク道具ばっかじゃん。えへへ、バレちゃった。もう。でもたくさん英語覚えられたね。これからも楽しく英語を勉強しよう。それじゃあ今日の授業はここまで。バイバーイ。あ、ウリル行っちゃった。僕お腹減ってきたよ。あ、そろそろ給食の時間だ。給食、やった。あ、クモリ待ってよ。ごちそうさまでした。クモリン、ご飯食べ終わったら遊びに行こう。って、どうしたの？野菜、嫌い。あ、クモリンお野菜残してる。ちゃんと食べなきゃダメだよ。やだやだやだ。野菜嫌いでも。クモリンわがまま言わないの。先生怖いよ。野菜を食べないと怒られる。先生は悲しくなっちゃうぞ。え？野菜にはたくさん栄養があるんだ。だからもしクモリンが好き嫌いをして野菜を食べなかったら風邪をひいて学校に来れないかもしれない。そうしたらクモリンに会えなくて先生は悲しい。お野菜食べないの怒らないの？みんな好き嫌いがあるのは当たり前だ。だからクモリンがお野菜を食べられるように先生は応援するぞ。頑張れクモリン。クモリン頑張れ。お野菜は嫌いだけど学校に来れないのはもっとやだ。クモリン、えらい。じゃあ、これから3人で鬼ごっこで遊ぼう。はーい。鬼ごっこ楽しかった。ね、次は何の授業だろう。つくも。つくもが先生なの？3時間目は図工の授業。一緒に工作しましょう。やった、僕工作大好き。でも何を作るの？これランドセルだ。今日は牛乳パックでランドセルを作るわよ。牛乳パックで作れるの？みんなも一緒に作ってみてね。用意するものはこれ、テープと牛乳パック、あとハサミ。
これだけ？まず牛乳パックに2箇所切り込みを入れてこんな風にしてね。そしたらここを半分に折って折り目に合わせてチョキン。できた。次は少し難しいわよ。牛乳パックの他の面に10センチの印をつけて印に沿ってまっすぐに切ってね。ここも2箇所切り込みを入れる。こんな風に折り曲げてテープで留めてね。はみ出した部分を切ってこの出っ張りを入れたら、あ、ランドセルっぽい。折り紙を使って好きな色にするのも可愛いわね。できた。すごい、ランドセルだ。2人ともとっても上手にできたわね。図工の授業はこんな風に何かを作ったりお絵かきしたりするのよ。僕図工大好き。全部の授業が図工だったらいいのにな。それじゃお勉強にならないでしょ。あ、授業が終わる時間だ。くもりん、さんさん、ピエン先生、これで今日の授業は終わりだピエン。没収してたものを返すピエン。もう終わりなの？早いよ。二人とも学校は楽しかったかしら。うん、学校大好き。それは良かったピエン。でもお家に着くまでが学校だピエン。二人とも気をつけて帰るピエン。明日も元気に学校に来てね。はーい先生、さようなら。また明日。学校楽しかったね。勉強は難しいけど楽しかったし、先生も優しかった。僕、学校に行くの楽しみ。マクも。このまま寄り道せずに帰ろうね。ってクモリン、見て見て、サンさん、おじさんがお菓子くれるって。おいしいだ。クモリン、知らない人についてっちゃダメだよ。でもバナナは食べられなかったし我慢できない。クモリン、ダメだって。おやつ食べる。そうだ。知らない人についていくのは絶対にダメ。みんなは寄り道せずに帰ろうね。たった今、お腹空いた。おやつ食べよう。わあ、おいしそう。僕、食べる前に手を洗ってくるね。さっきに食べちゃうよ。やめて。なんか声がした。やめてってば。そんなに汚い手で僕を食べないでよ。別に汚くないよ。目に見えないだけだよ。クッキー、くるるー。わー、なったにこれ。それは手についたバイキンだよ。そのままクッキーを食べるとバイキンも一緒に食べることになるよ。よし、おやつ食べよう。いただきます。おいしい。僕も早く食べたい。急いで洗ってこよう。ハンドソープつけてゴシゴシ。はい、オッケー。いただきます。ちょっと待って、一緒に手洗いしよう。一緒に手を洗ってくれる子はグッドボタン。サンサンキッズのグッズ売ってるよ。下の概要欄見てね。まず手を濡らしてハンドソープをたっぷりつけるよ。手のひら同士をこすってお願い洗いをするよ。お願いお願い。手のひらがきれいになったね。次は手の甲をきれいにしよう。手の甲はカメさん洗いをしていくよ。カメさんの甲羅みたい。どうかな。手の指はしっかり開いて指の付け根までしっかり洗えるようにしよう。こうだね。反対の手もしっかりね。これで手のひらと手の甲がきれいになったよ。指がまだ真っ黒だ。手をこすっただけじゃ指のバイキンは落ちないんだ。指の間は親も洗い。指先は狼の手にして狼洗い。ゴー。
仕上げはバイクみたいに指を掴んでバイクポーズで洗っていくよ。ブルーンブルーン。一本ずつ丁寧に洗っていこう。バイクポーズで手首もしっかり洗おうね。はい。しっかりお水で洗い流して。バイキンが落ちた。早くおやつ食べよう。クルーリン、ダメだよ。手が濡れたままだとまたバイキンが増えちゃうんだ。せっかく洗ったのに。綺麗なタオルでしっかり拭こうね。よし、これで綺麗になった。やっとおやつ食べれる。せっかくだからジュース飲もうよ。いいね。飲まないで。ん、なんか声がした。飲まないで。あ、ジュースが喋った。俺はジュース。ちゃんと手を洗ったのになんで。二人ともちゃんとうがいはした。うがい。喉にもたくさんのバイ菌がついているんだ。ジュースと一緒にバイ菌も飲むことになっちゃうよ。そんなの嫌だ。綺麗になった喉で美味しく僕を飲んでほしいな。よし、うがいしよう。パラパラピッ。喉は丸くなってるから上下にも左右にもバイ菌がいるんだ。普通のうがいよりも青々うがいが効くよ。青々うがい。あーおーって言いながらうがいをするとまんべんなくバイ菌が落ちるよ。やってみよう。あーおーあーおーあーおーで、これで大丈夫。よし、おやつ食べよっか。クッキー、ジュース、きれいになったよ。あれ、クッキーとジュースは。きっときれいにおいしく食べてほしくて僕たちのところに来てくれたんだろうね。ピカピカの手で食べるとおいしいね。そうだね。みんなもおやつの前はしっかり手洗いうがいをしよう。もう一回クッキーとジュースに会いたいからいっぱい手を汚してきたよ。汚しすぎ。クッキー、ジュース、出ておいで。そうだ。おら